はいどうも、青空ガンプラです。さて、この青空ガンプラでは手軽に塗装ができる缶スプレーを使ってかっこいいガンプラを作っていこうという動画になっています。缶スプレーはね、非常に手軽に塗装ができますし、簡単に塗装する方法もこの動画で紹介しています。でね、この動画だけでガンプラの作り方はしっかりわかるようになっていますので、ぜひね、動画を最後までご覧いただけるととっても嬉しいです。それではね、今回はマスターグレードフリーダムガンダムバージョン 2.0 を作っていきたいと思います。なんか久しぶりのマスターグレードって気がしますので、非常に楽しみです。それではどうぞ。はい、では作っていきましょう。説明書かっこいいですね。まずはランナーから切り出していきます。このようにゲートを少し残してまず切って、残ったゲートを2度切りしていきます。そしたらヤスリがけですね。使ってるヤスリはアラが400番、仕上げは1000番の安い紙ヤスリを適当な木の棒につけて使っています。まずアラの400番で削っていきます。結構削れるので削りすぎないように気をつけましょう。そしたら仕上げの1000番で削った面を整えていきます。ちょっとね、ヤスリの削り跡が気になるなって人はもうちょっと細かい番手のヤスリで削るといいかと思います。僕は1000番で全然十分だと思っています。はめ込むような箇所は塗装で分厚くならないようにマスキングテープでガードしておきます。はい、そしたらこちら電化の宝刀筋彫堂さんの BMC タガネ 0.1mm を使いまして、このような墨が入りづらい箇所をあらかじめ彫っておきます。こういったところはね、ちゃんとした溝になってないので、この後墨入れをしても全然墨がね綺麗に入らないんですよね。なのでこういった箇所をあらかじめタガネで彫っておくと墨が綺麗に入ってぐっとかっこよくなります。ただね、今回この彫り直し箇所が非常に多くてですね、大変でした。ここだけでも結構いっぱいあったのに、これが4枚プラス羽部分もいっぱい彫り直しました。大変でした。もう疲れました。はい、では塗装なんですけど、湿度が 60% 以下の時に塗装するようにしましょう。あんまり湿度が高いと綺麗な塗装ができないので注意が必要です。この日はね 20% ちょいでね、非常に素晴らしい湿度だったんですけど、風がめちゃくちゃ強くてですね、家の裏で塗装しました。でこのように段ボールを広げて周りが汚れないようにしておきましょう。でこのようにですね、軽く押してこのようにシュッシュッシュと拭いていくとつけすぎないで簡単に塗ることができます。はい、このように虫でも殺すんかってぐらいの勢いで拭くとつけすぎるので注意が必要です。この塗り方は正式な塗り方ではないんですけど、全然この塗り方でもね綺麗に塗れますし、塗料も無駄にならなくて非常に簡単に塗れるのでおすすめです。はい、こんな感じでね綺麗に塗れます。でメインの青系はメタリックブルーで塗っていきたいと思います。このねウィング部分を通常の青で塗るかメタリックブルーで塗るかちょっと悩んでたんですけど、思い切ってメタリック系で塗っていきたいと思います。はい、このように全面綺麗になれば OK ですね。ギラギラに仕上げてみようという作戦です。はい、こんな感じで綺麗に簡単に塗ることができます。でホワイトも塗っていきましょう。ホワイトは他の色より液だれしやすいので、特にね気をつけて細かく拭いていくんですけど、言ってるそばからねちょっとつけすぎな感じはありますけど、これぐらいなら乾けば綺麗になるので全然大丈夫です。なるべくはね薄めに塗っていきましょう。はい、で塗れましたので見ていきましょう。さっきの白もね、はい、こんな感じでかなり綺麗に塗れてますね。全然 OK です。でメタリックブルーもいい感じですね。よーく見ると色ムラがありますけど全然 OK です。はい、そしたらタミヤさんの墨入れ塗料ブラックを使って墨入れしていきます。これはよく振って使いましょう。スーッと流れていくので墨入れは楽しくできますね。メタリックブルーのところもね頑張って彫ったんですけど、墨があんま目立ちませんでしたね。でエナメル塗料のホワイトを使って黒のパーツのところをね白で塗って、墨入れみたいな感じに、していきたいと思います。ここねなんかかっこいい文字が入ってるので目立たせたいので白で塗っています。でエナメルのチタンゴールドを使ってこの部分的にポイントで金も入れていきます。こういったところもねちょっと一手間入れておくとかっこよくなりますね。でちょっとはみ出るぐらいに塗っていくと綺麗になります。はい、そしたらねエナメル系はエナメル塗料溶剤で落とすことができます。綿棒にちょっとだけつければ大丈夫です。でさっきの墨入れもエナメル系なのでエナメル溶剤で簡単に落とすことができます。
スプレーで塗った部分にね影響はないので全然ね気にすることなく使えます。はい、綺麗になりましたね。彫った甲斐がありました。はい、そしたら先ほどのエナメルのチタンゴールドで塗ったところも拭き取っていきます。ちょっとはみ出るぐらいでね塗った方がこのように拭き取って綺麗にすることができます。いい感じですね。ちょっとね中がまだ薄かったので追加でもうちょっと塗っておきました。はい、 OK です。綺麗になりましたね。で白のエナメルで塗ったところも拭き取っていきます。このね文字がこうしっかり白が入ったのでなかなかいい感じになりましたね。なるべくね綿棒はバンバン変えていった方が綺麗に拭き取ることができます。はい、綺麗になりました。でエナメルのオレンジ、これも使っていきたいと思います。なんかちょっとここのパーツは物足りない感じがあったので墨入れした部分ではあったんですけど、ちょっと思いつきでオレンジで塗ってみました。はい、ちょっとポイントになっていいかなと思います。そしたらはい付属のガンダムデカールを貼っていきたいと思います。これは最初からついてくるやつです。で切り出してセロハンテープで貼りたい場所に位置をこう決めまして、この上から先端が丸い鉛筆やボールペンなどで上からこすっていきます。結構力を入れつつガリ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 押し付けていきます。はい、このようにやったらゆっくりと剥がしていくと綺麗についていますね。はい、結構ねガンダムデカールは慣れてくれば貼りやすくて、しかも綺麗に貼れるんでね結構いいですね。はい、そしたら市販の水転写式デカールも使っていきます。これデカールを貼ったら透明部分が剥がせて印刷したような仕上がりになるよっていう明日のデカールってやつです。これが僕すごい好きなんですごいいっぱい持っています。これをねいろんなところに貼っていきたいと思います。で使うのがミスターマークセッター。これがデカールの接着剤になりますね。綺麗に貼ることができるので使った方がいいです。よく振って使いましょう。そしたら切り出して水につけてちょっとティッシュに置いといてマークセッターをちょんちょんちょんとつけましてデカールを取って上から乗せて、でちょっともうこの時点でねマークセッターを軽く拭き取って、でまだ位置が調整できるので位置を調整して残ったマークセッターを綿棒で優しく押し出していきます。優しく優しくですね。そうするとはい綺麗に貼ることができます。はい、そしたらこのちょっとデカめのねかっこいいデザインのデカールもつけていきます。これねどっかに使いたいなと常々思ってたんですよね。なんでいい場所を見つけたなと思います。で同じようにつけて、デカめのデカールはね中心から周りにこう押し出すような感じで優しく綿棒で押し出していきましょう。はい、でしっかり乾いたら下のデカール本領発揮、このように余白を剥がすことができます。すごい楽しいんですよねこれで。ここも下のデカールなのでこのように綺麗に剥がすことができます。すると余白がねもちろん剥がしたのでないので非常にかっこいい仕上がりになります。でこのように他のパーツもはい貼りました。はい、そしたら最後トップコートをしていきます。まず艶消しですね。これもね塗装と全く一緒で湿度が 60% 以下の日にやるようにしましょう。このように全面に綺麗に塗れれば OK です。で続いて光沢トップコートですね。これはメタリックブルーで塗ったところは光沢で仕上げていきます。はい、これも一緒でシュッシュッシュと拭いてこのように全面綺麗になれば OK です。はい、ではトップコートが乾いたので見ていきましょう。なかなかいい感じですね。でここが下のデカールですね。全く余白がないので素晴らしいデカールです。はい、で他のところには配給パーツさんのデカールを貼りました。これはキラキラするのでねデザイン的にすごい好きです。でここは下のデカールですね。これも金のいいデザインなのでかっこいいです。他のパーツもいい感じにはい仕上がりましたね。それではサクッと組み立てていきたいと思います。パチパチはめて、でこれ結構ね組み立てがパーツが複雑というか難しくて1回作ったんですけどバラして何回かこう組み直しちゃいましたね。で重大なミスに気づいたんですけど、これ組み立て前にガンダムデカールをねこう貼ったんですけど R1、R2 と L3 と間違えちゃいましたね。組み立て前に貼ったのが失敗でしたかね。仮組みすればよかったです。でこれ入れ替えればいいやと思ったんですけど、そういうパーツでもなくてよく見ないとバレないんでねしょうがないですね。はい、では最終的に組み立てたいと思います。はめ込んで
いややっぱねマスターグレード100分の1はでかいですね。迫力があります。ちょっと展開させてみたいと思います。このように広げていい感じに、はい素晴らしくいいです。やっぱメタリックブルー光沢仕上げにしたの正解でしたね。キラキラで非常によくできたかなと思います。はい、今回はここまでになりますが、次からは本体部分を作っていきますので、ぜひチャンネル登録してくれると非常にありがたいです。よろしくお願いします。それではね、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ、青空ガンプラでした。バイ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 。